やっほー、皆さんこんばんは、おやかなです。なんかこのオープニング久しぶりにやった気がする。今日はサムネにも書いた通りバッグの中身をやります。なんで拍手するんだろうね。なんで拍手したんだろうね。季節が変わったということで、今回冬バージョンのバッグの中身をやります。毎回季節が変わるとバッグの中身が変わるので、今日は冬バージョンです。寒くなってきたね。結構最近は天気も悪かったりして、すごい冬がすぐやってくると思ってちょっと寂しい気持ちになってたりしてたんですけど、でもなんか朝のこうちょっとひんやりとした感じとか意外と嫌いじゃない。結構気持ちいいと思いながら、天気がいい日とかは今の気候すごい私は好きだなと思ってるんですけど、皆さん季節の変わり目、風邪等々ひかないようにご自愛くださいませ。今日のバッグはじゃーん、エンサークルの電球トートでございます。これさ、街中でちょこちょこ見る機会があってすっごい嬉しい。持ってくれてると思ってすごい嬉しいし、あとはね、電球トートを持った女性の方から声をかけられて、なんか嬉しいと思って、まだね洋服を着てるところ、エンサークルの洋服着てるところは見れてないんですけど、街中では。でも電球トートは見ております。友達も結構使ってくれてる人が多くて、すごい嬉しいでございます。こんな感じの大きめのサイズなんですけど、横から見るとこの下のとこにマッチもあって、あとね、ここのポッケがさ、やっぱりさすごい重宝してるわけ。鍵問題、家に帰ってきてこうっていうのを私はよくやってるんですけど、それがめちゃくちゃ解消されて楽だし、あとお財布とかもここ、携帯とかなんかすぐ使えるものとかはここに入れて私は使っております。まずはいつもの iPad。 またね iPad を持って歩く日々が始まりまして、でこれいつも紹介してるんだけど、キーボード、これねこういう風に、これ1個古いやつだから Mac の正規品なんですけど、新しいやつはここがちょっと高くなってて、あれにそろそろ変えてもいいななんて思いつつ、時間が随分経ってしまいましたが、これの使い勝手が結構好きで気に入ってます。随分年季が入ってきて、もうこの辺とか、あとこれね、これ実はマニキュアをねこの上ですごい塗ってる時期があって、このソファーのところに座ってると iPad がすぐ横になるから、こうやって塗ってて、ここにめっちゃマニキュアつくっていう。次、ノートです。シャイニーノート。これなんかノベルティかなんかでもらったノートなんですけど、トゥードゥーリスト、やることリストを最近本当に書かないと忘れちゃうんだよね。あとなんか思ってるほど作業が進んでない時みたいなのがあって、なんかこだわりが強いタイプなので、一個のことに執着し始めると前に進めないことがあるので、やることリストを書いて、もう次に進もう、なんかちょっと迷ったら一回それ置いといて次に進んで、また立ち戻って選択するっていうこととかをやってるんですけど、大きなプロジェクトとかも小さく細かくこう分けて書いてあげるとすごい前に進んでる感じがするので、なんかそれもすごいいいし、終わった後にこう線を引いてるのとかは達成感があるので、すごくおすすめでございます。でこのペンはね、オーストラリアで見つけたペンでめっちゃ書きやすくて気に入って箱買いしてきました。続きましてがこちら、タンブラーです。ストジョーのタンブラー、前にも紹介したんであれなんですけど、ここをこう回して、でここをねこういう感じでタンブラーになります。これがこうひねりねじり式なので、こっからこう漏れてくることとかが、もちろんバッグの中には入れられないけど、漏れてくることとかはないし安心だし、このね蓋がついてて、これがねこういう風になってこっから飲めるので、すごいしっかりした作りに
なっています。前に紹介した時に匂い移りとか気になりませんかみたいな質問が結構あったんですけど、私は今のところそんなに、でもコーヒーの匂いするしますね。でもね、その時のお返事にも書いたんですが、やっぱりこうね、ゴミを増やさないことと、あとはそういう行動を自分がとってるっていう心地よさを大事にして私はこれを使っているので、なんかそんなにねすごい強烈な匂いがする飲み物をなんかみたいな匂いがする飲み物を飲むわけではないので、私はもっぱらコーヒーだからコーヒーの匂いとかが嫌じゃなければ全然いいんじゃないかなと思います。次が財布でございます。財布が結局これに戻って、でこれはねエレメのインビテーションについてきたノベルティみたいなカードケースなんですけど、シャネルのお財布を持ってたんだけど、すごいちっちゃいバッグにで出かける時があって、パーティーかなんかの時にこれに入れ替えたらやっぱこれがどうしても楽で軽いしちっちゃいし、でもうバッグを持たないで出かけることも私は多いので、仕事とかがない時は。なのでやっぱりこれにこのスタイルに戻ってしまって、もうこのままです。お札とかがここから出ちゃうんですけど、でも楽なのでこれです。続きましてがこちら、本です。最近読んでた本、ついこの間読み終えたんですけど、めっちゃ面白かったよこの本。ぜひ読んでもらいたい。すごいね、勉強になることが、ためになることがいっぱい書いてあって、日本の文化から生まれる考え方とか、なんか常識とか、あとこのビジネス書なんだけど、でもこう自分の生活に普段のプライベートな決断とかにもすごくポジティブな変化をもたらしてくれるんじゃないかなって思う本です。やっぱりビジネス書なのでこう文の書き方というか話し方はちょっと知的で、小説とか読んでる感じよりはもうちょっとこうパリッとした感じの文章にはなるんですけれども、めっちゃ面白かったよこれ。本当に最近はね、やっぱエンサークルのプロジェクトでいろんなことを決断することが私は増えて、もちろんね普通に人生生きてたら毎日毎日すごい数の決断をしてると思うんだけど、やっぱりこのビジネス的な決断っていうかビジネスにおいてする決断とかに関してはこんなにたくさんするようになったのはやっぱりエンサークルが始まってからで、その時になんか何をプライオリティにして決断をしたらいいのかとか、他の仕事のこともそうだけど、そういうのとかにもすごく新しい風っていうか、やっぱりそうだよねって思うところもあったし、こういうところがこういう風に影響されてることが私もきっとあるなってこう新たな気づきをもらうこともあったし、とにかくすごく勉強になる本なので、ぜひ読む本探してる人とかはチェックしてみてください。続きましては本だって携帯です。iPhone の、これは13かな、13 Pro で、いつも携帯ケース iPhone ケースのこと聞かれるんですけど、私は裸派で、なんかこう持った時にこれが熱くなるのとか重くなるのが私はとても苦手で、ずっと裸で持ってます。次がこちらポーチでございます。これなんかセリーヌのなんかが入ってたやつのポーチ。巾着好きなの。チャック開けるのもめんどくさくて、こうビッて閉められて開けられるやつがいいなということでこれを使ってます。まずは目薬です。ひんやり目薬。もうさ、スクリーンを見てる時間が長いのよ私は本当に。なのでこの目がキューンってなる目薬が本当に手放せないです。出先でも家でもめっちゃ使ってます。これなんかこの蓋だけ青いやつじゃなくて全部青いやつの方がギュンギュン来てたと思うんだけど、あっちどこ行ったんだろうな。これしかなかったな。次レスキューレメディです。これピントこれフラワーエッセンスです。もう知ってる人も多いと思うんだけど、こうストレスが
ある時とか、例えばどっか痛いところがある時とか、なんか不安なことがある時とかにこれを舌に垂らして飲んでおります。これは本当に私の中でお守り的な存在で、普段も持ち歩いてるし、あと旅先とか飛行機の中にも絶対持って行ってるものです。次、はい、こちらです。もう説明もいらないんじゃないかぐらい大人気のはい、ロールオンナリンのオイルなんですけど、頭痛を解消してくれると言われているオイルで、こんな感じでロールオンになってるんだけど、こう頭にピュンピュンとピュンピュンと塗っております。で、頭が痛くなかったとしても、こうリフレッシュのタイミング、なんか長い打ち合わせが終わって、じゃあここから現場行きますとか、撮影が終わってここから打ち合わせ行きますとかっていう時に、ちょっと一回気持ち切り替えたりとか、仕事の前に塗ってこうちょっとスッキリしたりとか、気持ちを変える時にも重宝しているアイテムです。次がこちら、イプサのスティック型美容液なの。これすごくない？こう開けるとね、こんな感じになってるんだけど、これねすごいいいんだよね。マスクしてるとさ、やっぱすごい乾燥するじゃないですか、肌が。で、もう季節も乾燥の季節になってきて、でミストとかをする人多いと思うんですけど、やっぱミストを持ち歩くのってちょっとめんどくさいなっていう、私の中で。これちっちゃいし、飛行機とかにも持っていくのとかもすごいいいと思うんだけど、顔ちょっと乾燥してきたなみたいな時にこうザザッザザッって塗って、こうちょっとなじませて保湿しています。メイクの上からも使えるので、これすごい画期的なアイテムだと思うんだよな、私。次がこちら、これね、これもすごいの。これハンドクリームミストなの。ハンドクリームなの。ハンドセラムだった。ごめん。ハンドセラムクリーム両方入ってる。これさ、こんなにちっちゃいのもめちゃくちゃ嬉しいし、こういう感じでミストなんだけど、シュッシュってかけて、このいっぱいこう大きく広がる感じも好きなんだけど、手になじませると手をねすっごい保湿してくれて、香りもめちゃくちゃいいし、ベタベタしない。やっぱミストだから、これすっごい画期的なアイテムだと思って、私初めて使った時めちゃくちゃ感動したんですけど、これいいのよ。次がこちらです。逆か、こっち。これカラーリップなんですけど、今日私が塗っているこの色がこれの色なんだけど、中開けるとこんな感じになっていて、すごいねいい色なんですけど、色をこう出してみるとね、こんな感じで透け感があるんだけど、重ねると結構赤くしっかり出てくれるような色です。で、これね、私がプロデュースしました。やっと言えた。みんなにもうずっと言いたかった。これめちゃくちゃ時間かかりました。これ作るのに。なんで時間がかかったかっていうと、このパッケージを作るのにすごい時間がかかって、これねプラスチックじゃないんです。もうすごいプラスチックにしか見えないんだけど、プラスチックじゃないパッケージで作りたいですって私が言って、それをもうブランドの方々、もう職人の皆様が実現してくださって本当に感謝してます。蓋の部分が閉まらなくなったりとか、もう緩くなっちゃったりとか、やっぱりプラスチックっていう素材みたいに安定してない。これはトウモロコシでできてるポリ乳酸っていう素材なんですけど、形作りというか、こうちゃんと機能する容器にするために皆さんが本当に努力してくださって、このパッケージが実現しました。今回 AOE さんとコラボしてこのカラーリップ作ってるんですけど、最初お話しいただいた時にカラーリップを作りたいっていうのはもうすぐイメージが湧いて、でこういうコロナの時期だし、やっぱジャーとかだとガラスでできるんだけど、ジャータイプだとみんながね手とかこう消毒しなきゃいけないとか、いろいろ気にして使いづらいかなと思ってスティックタイプがいいんですけど、プラスチックじゃないやつで作りたいんですっていう風にお願いして、紙のパッケージっていう選択肢もあったんですけど、紙のパッケージもあれ実は中のこうひねり出すところはプラスチックでできているので、 100% プラスチックじゃない容器にできませんかっていうことを聞いたところ、本当に皆さんが頑張ってくださって、これが実現しました。今回私が今塗っているこの赤、これがトマトっていう色で、もう1個2色展開です。こっちがね
はい、パッケージも色が変わりましてピンクで、中身もピンクです。でこれが桜餅っていう色になります。で見た目結構フューシャーピンクみたいな派手な感じのピンクなんですけど、一見塗るとこういう感じでちょっと透け感が透け感があって、すごいちょっとなんかスウォッチが下手くそすぎる。もう一回やらして。はい、こんな感じの透け感のあるピンクで、キュートなちょっと子供っぽいガーリーすぎるピンクじゃなくて、大人の女性も似合うピンクを今回作りたいということで、結構このピンクに関してはね、何回もやり直してこの色を作ったんですけど、私自身もあんまりピンクのリップって普段しないんですけど、ちょっとつけてて照れくさかったりとか、あとはちょっと子供っぽいイメージとかガーリーすぎるなっていうのがあったんですけど、そういう私もつけたくなるピンク作りたいなっていうことで、今回この桜餅を作りました。中身もめっちゃこだわっていて、全部オーガニックナチュラル成分でできていて、6種類のね天然のオイルが入ってるので、唇プルプルうるうるになります。本当にカラーリップってちょっと乾いてきちゃったりガサッとするのが私はすごい気になっていて、それを解消したものが作りたいっていう風にお伝えしたところ、今回こういう成分で作ってくれたんですけど、本当縦じわが目立つような感じにもならないし、もうカラーリップじゃなくて普通のリップも作った方が良かったんじゃないかなっていうぐらい、リップクリームとしてとても優秀です。ちょっと透明感の発色ではあるんですけど、重ねていくとどんどん色が出ていって、ちょっとしっかりした色を出したい人は重ねてもらって、ナチュラルな血色感みたいな感じの人はさっと塗ってもらう感じでもいいし、本当にね大満足のものができて、本当に皆さんに自信を持っておすすめできるものができて、すごく嬉しいです。お店に並ぶアウトパッケージなんですけど、アウトパッケージはこんな感じで、ちょっとこのねロゴが回っちゃって、ほら見えなくなるっていうことがあるんですけど、こうやってこうやって回すとこれ出てくるので、もし写真とか撮ってくれるときはちょっと振って、ロゴが見えなかったら振ってみてください。でこのパッケージもねノンプラです。これも業界初の素材を作っていただきまして、リップのパッケージもこの外のパッケージも全部成分解できます。なので土に埋めたらそのまま帰っていくパッケージです。めっちゃ嬉しい。これが実現したことが本当に嬉しくて、話しながらもうどんどん感動してきちゃったんですけど、はい、でもとにかく本当に素晴らしい製品もパッケージも素晴らしいものができたので、皆さんぜひチェックしてもらいたいです。で今回本当にご協力いただいた皆様ありがとうございました。もう一時はちょっとやっぱりできませんっていう風になったこともあって、実現できないのかって思ってたけど、本当に皆さんが頑張ってくれたおかげで今回こういう素敵なものが世の中に送り出せることを本当に光栄に、嬉しく思います。こういうものづくりに賛同してくださる方が手に取ってくださることで、そういう連鎖がまた広がっていくんだなと思うと、それもすごく楽しみだし、本当に素敵なプロジェクトに今回参加させてもらって本当ありがたく思います。でそのノンプラのことはノンプラのことなんだけど、本当に可愛いカラーリップができたので、そういう意味でも本当に楽しんでもらえたらすごく嬉しいです。発売は今月の10月25日水曜日から発売です。で買える場所等々は詳しくはキャプションの欄にいろいろ書いておくので、そちらをチェックしてもらえたらなと思います。皆さんグッドリップスどうぞよろしくお願いします。はい、ということでバッグの中身冬バージョンこれで以上となります。今日はもう本当にやっとみんなにグッドリップスのことが言えてすごく嬉しかったし、改めて話してみて、自分のキャリアの中でもすごく誇れるものができたんじゃないかなと思うので、たくさんの方々に手に取っていただけたらすごく嬉しく思います。今週も最後まで見てくれてありがとうございました。気に入ってくれたらいいねとチャンネル登録お願いします。それでは次のビデオまで、またね。